ブログ編集長のメガです。毎日コメントありがとうございます。本日の日曜はですね、2024年の3月30日土曜日ということで、今からですね、動画の収録の方ね、行っていきたいというふうに思います。本日もよろしくお願いします。ということで、ありますね、まずはですね、以下の映像をご覧いただければと思います。以下、はい。こんにちは、水曜日。こちらの方で、魚沼ボートレース用の方でですね、アクティトラックさんと一緒に、桜花賞を行います。魚沼桜花賞を行います。魚沼桜花賞を行います。あ、アクティさん、ご協力ありがとうございました。ご協力ありがとうございました。ありがとうございました。まあ、夜桜の中で、まあ、綺麗ですね。まあね、アクティさん、やっぱり創作能力たけてて、うん。ものすごい、一瞬ね、こういう感じで、桜、作ることができて、素晴らしいですよ。魚沼城、こちらも、満開の桜が咲いてます。で、魚沼城の近くで、まあ、コシヒカリ、魚沼産のコシヒカリがあるんですけど、ここで、まあ、美味しいコシヒカリを食べながら、日本酒を飲んで、最後のね、まあ、コシヒカリ、こちらバーチャル佐渡金山になります。素晴らしい、素晴らしいっすよ。素晴らしい夜桜。素晴らしいっす、素晴らしいっす。だからもううん。まあこれなくても、うん。で、イムラクさんと一緒にね、まあこういうような、まあ桜のね、非常に綺麗な、動画を作成してます。まあ、ということで、まあ YouTube ね、昨日ちょっと報道ありました。まあね、まあ人気動画制作者にね、10兆円を狙ってね、今日も頑張っていくわけですけど、まあいろいろね、うん、まあ、うん、動画、うん、ってことであります。で、まあ、うん、動画制作者に、まあ報酬、10兆円ってことで、まあ YouTube、競争力、うん。まあこの件ね、まあ、うん、昨日ちょっと取り上げたんですけど、まあ今日ね、うん。まあ深くちょっと私がまだまだ結構不安に感じてることは多いので、まあその辺ね、うん、まあそうですね、人気動画。ただちょっとね、コメントにも あるんですけど、うん。単にもう人気が爆発するって、その再生回数だけあったら、その要するにね、まあ犯罪まがいのことをやったらいいんじゃないかって、そういう迷惑系 YouTuber が大量に増える可能性があるので、その辺ね、まあうん、ちょっとまずこの件ね、マリアナさんにちょっと、まず昨日のね、制作者に報酬10兆円 YouTube 競争力誇示。米 IT 大手 Google は28日傘下の動画投稿サイトの YouTube に人気作品を投稿した制作者に対し、2021から23年で計700億ドル約10兆5000億円を報酬として支払ったと明らかにした。動画投稿アプリ TikTok など競合が増える中、競争力を誇示した格好だ。ただ動画制作をめぐっては、生成 AI を使った合成動画など偽情報のリスクが懸念されている。報酬で投稿者を集める一方で、社会的責任も増している。YouTube は合成動画にラベルをつけるような対策を打ち出している。YouTube は、スマートフォン向けショート動画も利用が伸びている。昨年7月時点で国内視聴者は前年同期比 45% 増えたという。まあそういうことで、うん、まあ人気動画の制作者にちょっと報酬10兆円ってことで、まあそれをね、ちょっと狙っていたいんですけど、あまりにもちょっとビッグマネーですね。それにちょっとまあね、ちょっとね、まあ、人気動画だったので、具体的にその どの、要するにね、動画にね、動画がちょっと支払われ、報酬が支払われたのかっていうのは、ちょっとまるでわからない感じですよね。それに、まあ、ちょっとね、いろいろ、うん、ちょっと人気動画っていうのは、その何なのかっていうのは、ちょっとわからない部分はありますし、例えば、その同じような、例えば再生回数でも、例えば今撮ってるような動画とショート動画、であればですね、ショート動画の方が伸びる可能性は非常に高いですよね。何をもってその基準として、うん、その分からないし、で、うん、単に人気があるったら犯罪まがいのことをするね、やからがどんどん増えてくるっていう可能性はあるので、まあ、その辺ね、明確にしてほしいですね。
反社会的や炎上、迷惑系であっても視聴数を稼げば報酬に直結するというシステムは世の中の支持を受けているのか。広告主はビジネスに貢献しているのか。あまり貢献していないのでわからないが不思議な商売だ。そういう感じでね、昔からですね、Google のちょっと、基準はですね、ファミリーセーフっていうのはあるわけですよ。家族層でも、安心して見れるっていう動画が、Google として非常にいいっていうね。反社会的とか、炎上系、迷惑系みたいなね。そうですね、特にですね、エンターテインメントだったら、プロレスもね、そういうのはあると思うんですけど、やっぱりね、特にですね、金融系とか医療系とか、そういうようなね、特にそういうのはね、許されないですよね。特に反社会的だったり、特に日清情報とか、そういうのは全く許されないとか、そういうのはあるので、なので、金融系、医療系に関しては、普通にですね、私、今喋ってるような感じで、金融医療のことを喋ってもですね、人気なんか全く出ないわけですよ。そもそも人気動画に対して報酬払うんだったら、金融系とか医療系とか話してる人はどうなんですかって話は、人気出るように、要するにね、面白おかしく、要するにその月利 50% 配りますよみたいな感じでとか、この要するに薬飲んだら、要するに持病のがんも速攻で治りますみたいな。それで要するに人気動画みたいな感じでね、やらざるを得ないみたいな。そういう、要するに、全く分けてか、だから要するに、一概にその人気動画だけではなしにね、大前提として、要するに好きなことで生きていくっていうね、そのテレビで要するにでっかく歌った過去があるわけですよ、YouTube とか Google は。まずそれをちょっと忘れないでほしいのと、要するに人気動画で10兆円ってものすごい曖昧ですよね。で、こんな要するに、こんな一言の要するにコメントだけで、具体的にどういう動画に報酬が支払われたのか、そういうものもね、全く分からずに、この要するに10行ぐらいですか、分からないですけどね、これぐらいで終わらせて、具体的にどの動画にどれだけの報酬が、その要するに支払われたとか、全く分からないんで、じゃあこれだけ、これの要するにその動画であったらですね、どの動画に、具体的にどの動画に、要するに どれだけの報酬が支払われたのか全くわからないわけですよ。だし、要するに単にその人気とかその、ね、再生回数とか、それだけで測ったら、それ単純にエンタメ系と、要するに金融系、医療系、サイエンス系だったら、エンタメ系が圧倒的に有利なわけですよ。何をもってその人気動画って言ってるのかさっぱりわからない。わけだし、単に要するに人気動画って言ったら犯罪まがいのことをするっていう、それで要するにね、ネットのコメントにあるように社会的責任とかそういうのは果たしてんのかっていうのもありますし、もうちょっとね、YouTube が要するにクリエイターのことか、こういう感じで考えてくれてるっていうのを第一歩としてまず分かりました。なのでで、人気動画まずですね、ファミリーセーフっていうの基準があるとしてもね、やっぱりまず人気があったとしても、最低限ね、反社会性とか、炎上系、迷惑系みたいなね、動画がですね、報酬に、要するに報酬として支払う対象にはならない。コピペ、それ以外じゃないんですよ。コピペ、いろいろありますけどね、コピペの類とか、あと無断画像、無断画像とか、あと
ですね。まあ特にこの辺りですね、コピペとか無断画像とか、まあこれにちょっと染め、ね、あと要するに、そうですね、付加価値が非常に まあ付加価値性が非常に低いようなちょっと動画とか、まあその類は、もう対象外っていうふうにしてほしいです。まあそれもありますし、まあこれだけね、まあここからも私のちょっと主張としてあるんですけど、これだけやっぱり動画が増えた中で、まあいろいろね、迷惑系とか、もう迷惑なわけですよ。で、動画の数としてはもう死ぬほどあるわけですし、まあなんていうの、まず要するに、まあ迷惑系とか、そのね、投稿してる側の問題ばっかりじゃなしに、もう見てる側のね、質の高さを、まあ、あまりちょっと質の低い人は寄ってこないような YouTube っていうプラットフォームに、やっぱりしていかなきゃいけないとか、まあそういうのはあるので、まあ今日はちょっと私がもう持論で バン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 あれですけど、まあ今日はね、やっぱりまあなので、まあ視聴は基本的に、まあ有料制。特にまあ金融系とか医療系に関しては、もうお金を払わないと見れないみたいな感じね。具体的にはユーデミーみたいな感じで、もうおか、うん、有料課金みたいな感じで買ってもらうみたいな感じのプラットフォームにしていくのが非常にいいと思います。無料っていうのは質の低い人がいっぱいいっぱい集まってきます。なので、まあで、今も要するに、まあ動画の数は足りて、もう圧倒的に多いと思うんですけど、その分ね、質が低いようなその投稿みたいのとか、それを求めてる人を排除していく方向にしていくのが非常にいいかなっていうふうに思います。まあ、あとやっぱり、自分の要するにコメントに責任も持つためにも、やっぱりコメント有料制っていうのは非常にいいと思いますね。まあ、まあ、こういう感じで、なんだかんだ、やっぱり有料な、とか、付加価値の高いような配信をやってる投稿者に対して、まあ、金融系、医療系だけだったら結構真面目っぽくて、要するに、そうですね、まあ、話として非常に重いなっていうのはあると思うので、まあ、その中で、やっぱり、まあ、エンターテイメントチックにやる投稿者はね、増えるようにっていうね、まあ、感じで、まあ、面白さもちょっと追求できればっていうふうに思うんですけど、まあ、コメント有料制みたいな感じで、やってほしいというふうに思います。まあ、まあ、そういう感じで何かと、やっぱり、まあ、投稿者が、投稿す、うん、したくなるような感じで、経済的インセンティブがものすごい高いような、モチベーションが非常に高まりやすいようなね、プラットフォームに、どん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 していければいいかなというふうに思います。ちょっと余談になりますけど、今思い出したんですけど、付加価値がちょっと非常に低いっていう意味で言ったらですね、今ちょっと思い出したんですけど、これ、最近結構多いですよね。もう有名人とかが、もう財力に目を、物を言わせて、要するに、高級車とか、要するに高級マンションをひたすら見せびらかすような動画ね。これも、要するに、あんまり人気動画、これでビューが回ったとしても、人気動画っていう風にね、ちょっと思わない、これ投稿者がなんか工夫して、要するにやってるんですかねって話です。これ。高級車とか高級マンションで高級時計 何かと要するに、要するにお金、数千万とか数億単位のものすげえだろうみたいな感じで、その投稿して、それでビューもあったとしても、要するに人気動画っていうふうにね、まあ、で、自分の要するに力で、自分の頭で、
考えて付加価値を生んだような教育性の高い動画、これをもってやっぱりファミリー政府で付加価値の高いってことで、報酬と支払われるっていうね、感じにしてほしいというふうに思います。あとはやっぱり YouTuber に対する日給の保証ですね。まあちょっとね、人気動画っていうのもね、今まで今日私がもうずっと喋ってるんですけど、これ人気動画っていうのは基準が曖昧で、具体的にどの動画にどれだけの報酬が支払われたのかっていうのも全くわからないですよね。全くわからないし、これだけだったらちょっと今までのその迷惑系とか許してきた YouTube のその姿勢みたいな、その曖昧でわからないみたいな感じで、テレビとちょっと比較されてですね、まだちょっと社会的責任を果たしてないっていうふうにね、捉えてますし、私、それは視聴者から見て、要するに YouTube が、要するに社会的責任をね、まだ炎上系に対しても、要するに広告は、広告を、要するに、はい、報酬が支払われるような環境を整えてるんだろうっていうね、まあ疑念もね、だからそれに対してもちょっと声明を発表してほしいって言ってるんですよ、私は。去年とか、要するに、その迷惑系とか逮捕者が出た、で、アカウントバーンしただけで終わってるって。これからそういうの、再発しないために、どういうような、その、要するに声明をしてほしいっていうのもありますし、で、YouTube とか、その Google っていうのは好きなことで生きていくっていうので、ものすごいね、で、YouTuber、それで要するに YouTuber を集めて、全然要するに実態と違うような、感じであるわけですよ。それに対して社会的責任を忘れるなって感じです。まあ、それに対する、例えば、視聴有料制とか、コメント有料制とか、もう数秒ごとに広告表示で、広告費を取りやすいような環境に、クリエイターが、やっていくと。で、先ほど言う、金融系、医療系に関しては、まあ、ガンガンガン、ちょっと YouTube のそのね、営業努力で、ね、広告を取っていただいて、ね、まあ、質の高い、付加価値の高い、要するに動画を作ってる投稿者に対しては、まあ、ガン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 、ちょっと広告費が入るような体制に持っていけほしいというふうに思います。それに、まあ、社会的責任を果たしてないというのは、視聴者からもそうですし、私からもそうですよ。このちょっと好きなことで生きていくっていうのに、テレビで歌って YouTuber 集めたっていうので、まあ、だからこういうのはちょっとビッグマネーですよね。だ宝くじでその1億円当てるとか、そういう話じゃないですか。で、一発当たったらそういうビッグマネーで1億円とか、そういうのはあるけど、5億円とか。要するに真面目にやってても当たんなかったら、何の、要するに0円で、要するにこっちが動画作る費用とか全部負担してみたいな感じで、まあ、要するに1億か0かっていうのが今の YouTube の世界ですよ。まあ、成熟したプロの世界で、確かにプロの世界はまあそんなもんかもしれないけど、実際成熟したプロの世界で、実際そんなとこってどこもないですよ。野球の世界もサッカーの世界も、活躍したら、まあ、例えば1億とか5億だけど、もらえるけど、活躍できなかった。怪我してて、活躍できなかったら、その年は0円で何の生活保障もありません、みたいな。どこにそんな、要するにそのプロの世界があるんですかって、ボートレーサーもそうだし、競馬もそうだし、まあ、例えばその、どこどこのそういう競馬場に行きます。でも、要するにその勝てそうもない馬で、要するに案の定勝てませんでしたって。だから、その要するに交通費と旅費は全部、要するにね、騎手が負担してください。じゃあもう、要するに、そんなんだったら、じゃあ、騎手の方はもう、あの馬に乗ってももう、勝てそうもないんで、行きませんみたいな感じで、レース自体行われないとか、そういう事態になってくるわけですよ。まあ、それに対しても、やっぱりね、クリエイターからしても、要するに、まあ、視聴者から見しても、今、やっぱり、まあ、大きな進展だと思うんですけど、払うっていう、
まあ報酬払ってくれたって何をもってその、うん、その人気動画っていうのもわからないし、ね、まあ、散々社会に迷惑かけて、いまだに要するにその犯罪めいたことに対しては金払うのか、そういうのも説明とか行われてないですよね。まあ多分やってないと思うんですけど、うん、まあそれに対して、うん、で要するに人気動画を作ったら、まあその要するに面白おかしくね、まあ単純に金融系とか医療系っていうのは面白おかしくないわけですよ。面白おかしくやっていいような、例えば医療系で言ったら人の生き死にに関してそんなエンタメチックにやっていいわけないんで、うん、まあそれに対して要するにその、要するにでも要するにそういう情報っていうのは必要なわけで、 YouTube 上で。それに対して要するに金融系とか医療系とかそういう動画を投稿してくれる人に対して YouTube としてどういうようなそのね、経済、うん、配慮っていうか経済的インセンティブですよ、うん、具体はっきり言ったらお金ですよ。お金を要するに提供していくのかっていうことです。あと、うん、これけんこの件ね、まあ情報の信憑性とか付加価値で要するに金融系、医療系、キャリア系、この辺はもう判断してほしいと思いますし、まあまあその辺、まあコロナで、コロナの頃もいい加減な情報流すなみたいなポリシーありましたけど、この辺がね全くその、うん、声明として何一つはないわけですよ。人気動画にものすごい金払いますって、じゃあものすごい要するにその人気出なかったら YouTuber には何の保証もないのかとかうん、まあそうですね。でこういうちょっとコメントとか今見ても多いわけですよ。ヘイトや虐待で再生数を稼ぐアカウントまであるのに、そんな奴らが金巻き上げて真面目に働いている人たちがかわいそうだわ。富士の樹海のご遺体を晒し者にして再生数稼いだローガンポールを支援してる悪質動画サイトだろ。やっぱり YouTube はまあちょっと全部確認してないので、こんなうん、あったんですかこれ。まあヘイトやその虐待で要するにその再生数、うん、稼ぐ要するにアカウントまであるのに、そんな、うん、これで要するに要するに広告費、まあ確かに再生回数は稼げるのは分かります。まあまあこれもねやっぱりね、普通にやっぱりファミリー政府には全然なってないですよね。で私がやっぱり強調したいのはこれですよ。要するに視聴、うん、でやっぱり社会的責任を何一つ果たしてないっていうのもそうですし、まあ視聴に関して基本的に有料制にした方がいいと思うんです。だったら要するにそういうのを求めてる質の低い要するに視聴者が全く集まらないで、で、やっぱり投稿にも責任を持つみたいな感じになってくるので、まあ視聴は基本的に、で要するにこっちは要するに何で無料で公開、うん、苦労した要するにね、苦労して得た知識を何で無料で公開しなきゃいけないってものすごいちょっと YouTube で不満抱えてます。なのでまあ、うん、視聴有料制、要するにコメント有料制みたいな感じで、ね、まあバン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 ね、有料課金みたいなしていけばそういうのはできないですよね。お金、人様からお金取ってこんな投稿なんかできるわけないんで、その辺もねやっぱり無料投稿にこだわってる、ちょっと今の YouTube の姿勢を疑います。これ何度も前言ったんですけど繰り返しますが、まあ無料投稿みたいなのにね、こだわってるからこういう、うん、求めてる人がいるし投稿して、でそれに対して要するに広告費がちゃんと支払われてるっていうんだったら、それはね社会的責任を果たしてるっていうふうには思いません。でファミリー政府っていう基準もないようなもんだし、で教育的コンテンツ何一つないようなところに要するに金銭的支援をしてるわけじゃないですか YouTube は。うん、まあ昨日ね、まあ YouTube 様っていうふうに言ったんですけど、あまりにも曖昧ですよね。その要するにその動画のですね、その人気動画とか、まあ、人気動画に対して要するに10兆円の報酬って、じゃあ
犯罪まがいのことやって、それに対して、うん、もうそうだし、あんまりちょっと教育的、まあそれはね、今ないと思いますよ。さすがにないと思うんですけど、まああまり、まあ挙げたような、やっぱり教育的価値があんまりないような、付加価値があんまりないような、はっきり言った世の中のためにあんまりなってないような動画に対して、まあ、排除する方向性に行ってほしいんですよね。まあそれは報酬支払わないだけじゃなしに、もう見た瞬間に、要するに人のパクってるとか、そのコピペで、要するにテレビ局のパクってるアカウント、あの動画をもう一斉削除して、見ただけでもアカウントバンして、うん。じゃないと、やっぱり、うん、あの、コメントにあるように、社会的責任を果たしているように思えないっすよ。うん。まあ、偽情報のリスクが懸念、まあ、まだその、リスクが懸念ってだけで、まあまあ、これを、この前に、やっぱり、今、現在もう、死ぬほどちょっと問題ってあるわけで、まあ、あの、要するに、あんまり、金融系とか医療系っていうのは真面目な投稿なんで、あんまり人気が出るとは思えないんですけど、まあ、それに対しても、あんまり報酬払う、うん、払おうとしてるのかどうかもわからないですよね。まあ、その辺でね、ちょっとまあ、この辺で、まあいろいろありますので、まあ、うん、今日のところはやっぱりね、まず、まあやっぱりね、まあ、YouTube に声を大事にして言いたいのは、やっぱり好きなことで生きていくとか、まあそういうね、テレビ CM で大きくちょっと歌ったとか、まあそういうね、社会的ちょっと責任を忘れないでほしいっていうのもありますし、あとやっぱり反社会的とか、あと、うん、コピペ無断画像、あと付加価値が非常に低いとか、あと高級マンションの見せびらかし動画、これにはもう要するに報酬入ってこないような感じで欲しいと思います。まあそういう意味で、まあ逆に要するに教育的価値が非常に高いとか、そういう動画に対してはどんどん、はい、報酬は払う。基本的に見るのにお金、うん、有料課金にしていった方がいいと思います。まあそういう意味で付加価値の高いね、まあ、YouTube の動画プラットフォームにね、みんなでしていければいいというふうに思います。ということで、まあ、この辺にしておきます。まあちょっと、次回ね、コメントがあれば、そういうね、続きがあれば、ね、この動画ね、続きにしていきます。ということで、最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。それでは、します。さよなら。